品、輸入食品を積んだフォークリフトがザーッと通るわけです。空港の金属探知機というかセキュリティゲートを通るあの要領で通っていくわけです。でこれを見てなぜ不安に、私がなぜ不安になったかっていうと、先ほど先生から説明もありましたけれども、あのこういう検査で検出されるのはガンマ線、金属を通す飛距離の強いガンマ線で、内部被曝に直結するアルファ線とかベータ線というのはこれでは検出されないんじゃないのかな。たとえアメリカの基準を超えていたとしてもちょっと検出されないんではないかな。それがちょっと不安材料として引っかかりました。